皆さん、こんにちは。180日であなたの会社やお店の業績アップを実現する地域密着ビジネス専門コンサルタントの長谷川博之です。今日もよろしくお願いします。今日の動画ブログですが、お客様の満足度を上げる方法とはというテーマでお届けいたします。弊社は営業マン育成のコンサルティング事業がメインです。営業マンといっても、新人もいらっしゃいますし、ベテランもいらっしゃいます。中には営業マンがいない企業もいます。これから営業マンを雇って営業の力を入れていこうという企業です。中小零細企業では専任の営業マンがいないケースも多く、社長が営業もやっていたり、技術職の人が営業を兼ねていることもたびたびあります。はっきり言って専任の営業マンがいる企業といない企業では営業力には雲泥の差があります。営業を兼務していれば他の業務もあります。ほとんどの場合はメイン業務があって空いた時間で営業をやるということですので、メイン業務が忙しくなれば営業活動はお休みということになってしまいます。これではなかなか成果は上がりません。とは言っても、この悪い条件の中でも何とかするのが私たちコンサルタントの腕の見せどころと言えるでしょう。さて、営業マン育成コンサルティングで気をつけているのは、カリスマ営業マンと呼ばれる人を作らないことです。言葉を変えると、ダントツに成績のいい営業マンを作らないようにしているということです。会社としては、そういう営業マンがいると非常に助かります。しかし、もし会社を辞められた時のことを考えると、大きな売り上げを失うことになるでしょう。やはり売上が一人に集中するというのは考えものだということです。今日の本物の商売を目指すポイントです。言い方は悪いですけども、なるべく平均的な社員が多い方が組織マネジメントという観点からは都合がいいんです。特に組織が大きくなってくるとその傾向は強くなります。急に社員が辞めても大きな穴が開かないようなリスク管理でもあります。さて、社員教育の難しさはバラバラの考え方や行動を、これを揃えていく。人によっては行動が違っていたり、話す内容が違うようではお客様の満足度は下がるでしょう。飛び抜けて能力の高い社員と飛び抜けて能力の低い社員とがいては困るんです。社員によって能力の差があるということは商品やサービスにムラがあるということです。もちろん入社して1ヶ月目の社員と入社して10年目の社員では能力に差があって当たり前ですが、お客様にはそれは関係ありません。お客様が購入する商品やサービスに品質の差があってはいけないということです。これはもうかれこれ10年も前のことになりますが、私はカナダ旅行に行きました。同じホテルに3泊したんですけども、朝食はホテルに隣接しているレストランで食べました。メニューはハムエッグやとかトーストだったんですが、毎日ですね、焼き加減とか味が違うんです。これはどういうことかといえば、毎日調理する人が違うからなんです。だから焼き加減も味も違うということなんですね。日本では絶対に考えられないことです。毎日味が違ったら即クレームになります。そのような店があったら、ネット上でですね、これはもう拡散すると思います。カナダのその店では一定品質を維持するという考えがないのか、それとも自分の好みの焼き加減とか味付けにしているのか、まあ不明でしたけども驚きました。お客様の満足度を上げるためには、社員によって商品やサービスの品質が違ってはいけません。例えば、昨日は美味しくなかったけども、今日は美味しいというラーメン店があったら、あなたならどうしますか？このラーメン店を利用するのは、賭けということになってしまいますね。同じお金を払っても満足するときと満足しないときがあるからです。このように一部の社員だけが抜きんでるとお客様の満足度にムラができます。その結果、固定客化が難しいとも言えるでしょう。ですから、お客様の満足度を上げるために全体的なサービスの質を上げるよりは
ムラのないサービスを提供する方がお客様の満足度は上がることでしょう。今日も最後までご覧いただきましてありがとうございました。180日であなたの会社やお店の業績アップを実現する地域密着ビジネス専門コンサルタントの長谷川博之でした。今日もコメントよろしくお願いします。そしてこちらに商いはカドカドチャンネルの登録のバナーが出てるかと思いますので、こちらをクリックして登録の方もよろしくお願いします。